どうも、ビネです。パースがやっていきたいと思います。はい、ふんさ、バージョンアップのお知らせ、こちらがやってまいりました。気になる情報が載っておりますので、少し見ていきたいと思っております。まずはじめに、サクセスの回収。モンスター高校で、一部モンスターの種族名を修正しました。これプラス、新しいアイコンの画像が公開されていたんですけども、そこに、おそらくハロウィン仕様のシルフが載っております。この2点により、もしかしたらモンスター高校が改変来るのかなと。さすがに自分も早いとは思ってます。早いとは思ってますが、もしかしたら来るかもしれません。モンスター高校はね、去年の12月に実装された高校でございます。3周年の記念の高校かな？なんですけども、現状を、やっぱセンターフォワードの最大査定値ってなると、モンスター高校なんですよね。まあ、その後に、まあ、天空中央高校であったり、江ノ島高校が、改編されたんですけども、結局はやっぱりモンスター高校が一番査定が高い状態になってます。確か、江ノ島高校だとセンターフォワードは USS7 が最大。で、モンスター高校だと、USS8 が最大という形でございます。まあ、このことにより、まあ、モンスター高校は一番強いはずなんです。査定値的には一番高いはずなんですよ。なので、まあ、改編は厳しいかもしれませんが、モンスター高校ってね、やっぱドリンク、招き。まあ、これをかなり使うんですよね。そしてニュータイプが多い。まあ、それはね、ちょっと運要素が多すぎるんですよ。まずはシルフの告白間に合わせて、ゴーレムに一度も食われずに行って、まあ、エゴイスルトの場合はね、一回食われないといけないんですけども、星5モンスターを、どれだけ50召喚、オール50召喚で召喚できるか。で、あと、どれだけ相馬を貯めていけるか。で、最終で、どれだけタックが来るか。これらのね、運要素を超えないといけないので、かなりドリンク招きの消費が激しい。もうちょっとね、ランクを下げてくれればいいかなと、自分は思ってます。まあ、経験点を上げてほしいとは思わないです。さすがにここから経験点上げてしまうと、ぶっ壊れの高校になってしまうので、それはちょっと、さすがにどうなのと思ってしまいますが、まあ、例えばね、ゴーレムに食われやすさ、食われにくくしてくれるとか、まあそういう風にしてくれるといいのかなと、そういう感じ、簡単な、回収をしてくれると自分はいいのかなと思ってます。まあシルフがね、新しいバージョン、まあハロウィンバージョン来るということで、まあこれがね、シルフが強化されることによって、モンスター高校も強化につながると思います。まあ自分の希望としましては、シルフ今、エピローグで変幻自在、それプラス1個、金徳もらえるという、占領役者かな、金徳もらえるという形になっているんですけども、それをね、できれば、デートの最終、そこでもらえるようになれば、エゴイストルートの強化にもなりますし、安定もするのかなと。最後に技術が足らないということにならないので、まあ、ありがたいのかなと思ったりもしております。あとは体力の回復量とかですね。まあ、2回目、4回目の回復量がちょっと少ないんで、そこを上げてくれれば、モンスターの討伐とかにも、安定感が出てくるのかなと思ったりもしております。まあ、新しいね、シルフということで、まあ、ハロウィン仕様だったらハロウィンの時期に、多分、こういうのイベントが来るんだろうなと思ってます。そこでの体力回復も含めて、まあ、強化になると思うので、まあ、このシルフは楽しみに待っておこうかなと思います。まあ、自分の、確かモンスター高校って USS4 か5、5かな ?5 ぐらい止まったかな。まあ、それの、ね、上を目指せるという時期になってきたかもしれないんで、まあ、このアップデートが来ましたら、モンスター高校もちょっとやろうかなと。もう当分、モンスター高校はいいやと思ってたんですけど、ちょっとやってみようかなと思っております。あと、そのね、先ほども言いましたが、シルフのアイコン変わりましたね。その右下に、カボチャのモンスターが載ってるんですよ。まあ、これはおそらく、イベントなんだろうなと思ってます。イベントの準備って書いておりますので、まあ、ハロウィンの。まあ、10月9日のアップデートで多分そのイベントは来ないと思うんですけども、ハロウィン仕様のイベントが来るのかなと。あと1週間後ぐらいにハロウィン仕様のイベントが来て、まあ、このカボチャを倒すとか、仲間にするとか、まあそんな感じでイベントが進むのかなと。いう形ですね。おそらく新しいイベント。まあ今までやってたイベントとは変えてくると思う。さすがにスタジアムイベントではないと思ってるんでね。まあちょっと期待して待っておきたいと思っております。
そして、まあ、その他の不具合の修正は、これはね、うん、まあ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 、まあ、今の不具合を直してくれるよっていう内容なんですけれども、超特殊能力のランクアップ解放。詳細はお知らせをご確認くださいと。これはね、多分10月9日金曜日のメンテナンス終了後に発表される内容なのかなと思ってはいるんですけども、うん。まあ、おそらく、まあ、これも予想でしかないんですけども、まあ、パワープロで、パワープロアプリであるような二次得、まあ、自分もね、パワープロアプリしてるわけじゃないんですけども、大体の、まあ、動画とかを見て、まあ、知ってる内容で話すと、まあ、例えば、パワーサカでいう精密機械や達人キープがあって、まあ、一個金得取りますよね。一個金得取って、さらにもう一回、その、まあ、金得を取得してからね、まあ、精密機械を取った場合、まあ、精密機械の金得のコツがもらえるのではなく、新精密機械とか、新達人キープの、うん、金得が、まあ、金得とか二次得がもらえる形になるのかなとは思ってます。うん。まあ、パワープロは結構ね、まあ、金得、かぶりのキャラが多いので、まあ、それが通じるのですが、結構パワーサカって、金属かぶりのキャラってそこまで多くないと思ってるんですよ。まあ、いますよ。まあ、高校金属とかぶりっていうのは結構いるんで、まあ、そういう面では、うん。まあ、二次得の実装で、まあ、高校で使えなかったキャラ、例えば、なんだ、ディフェンスキャラで、ギガント学園高校って結構なキャラがディフェンスとかぶって、ディフェンスキャラとか被っちゃうんですよね。例えば、カイ君とか、カイ君のセキュリティセンサーが被ったり、まあ、有能どころで言うと、ユウキ君のバリケードを被ったり、まあ、その辺が被っておりましたが、それが新、なんとかに なってしまうと、まあ、査定値も上がりますし、被ってても使えるという形になりますので、まあ、これは悪くないアップデートなのかなと、うん、思ってます。まあ、そのキャラが強くなるっていうのは、ちょっとあれなので、まあ、うん、ちょっと不平不満は出るかもしれませんが、まあ、できればね、まあ、最近のキャラがくれない金徳で、昔のキャラが、うん、くれる金徳。例えば、まあ、自分の好きな店くん、まあ、達人キーパーはドラゴンとかでくれるからダメなのか。どうなんだろう。ドリブルキングとか最近出てませんよね。ドリブルキングとか出てないから新ドリブルキングが取れて、まあ、過去のキャラが復活とか、うん。まあ、それに繋がってくれるといいのかなと。まあ、アプリゲームなんで、まあ、過去のね、キャラを復刻、まあ、強くするっていうのは、まあ、厳しいと思います。まあ、厳しいとは思うんですけども、そういう形でね、こういうキャラも使えるんじゃないのっていう風になると、自分はいいかな、とは思いますんで、まあ、そういう改変を望みたい、望みたいかなと思います。まあ、おそらくまずはじめに来るのは、まあ、エアマスターとか、フィジカルモンスターだと自分は思ってます。うん。その辺の、まあ、なんていうのかな。まあ、前線でも、後衛でも使える金徳から二次徳が出て、まあ、お試しでどんどん増えていくっていう形になるかな、パワープロを見てる限り。うん。まあ、初めから何個も何個も出るわけじゃないので、まあ、それはね、うん、まあ、やってみて慣れろ、みたいな感じだと思います。さすがに金徳がね、もう、うん、飽和してる感じはするんですよね。うん、16個とか17個とか取れる高校もありますので、うん。まあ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 。これはちょっと楽しみではあるし、ちょっと不安でもあるっていうアップデート内容にはなるのかなと思っております。はい。まあ、こんな感じでね、一応、なんだ、バージョンアップが来ておりました。うん。楽しみに待っておきましょう。はい。本日は以上とさせていただきます。ご視聴ありがとうございました。こちらの動画が良かったなと思う方はグッドボタン、そしてチャンネル登録よろしくお願いいたします。ではまた次の動画でお会いいたしましょう。ベタでした。さよならー。